でも千鶴、クリスマス予定あったって。あれはおばあちゃんと約束が。え、男関係じゃないの？なんだ。え、千鶴さん、そっか、千鶴さんって言うんすね。やばい、お前の彼女と一緒だな。厄除け行った？え、厄除け？うん、厄除け行った？厄除け行った？お前会話クラッシャーだな、何回聞くんだよ。てか今の会話の流れでおかしいだろ。うるせえ、厄除けしたかって聞いてんだよ。言ったよ、てか厄おととしだろ。え、彼女いるの？どんな人ですか？やば、止まらん。それがさ、超絶美少女。マジあんな可愛い子初めて見たよな。しかも中身も清楚でおしとやか、品もあって人当たりもいい。うん、常に彼氏を立てるタイプっつうか、まさに理想の彼女。マジカズヤにはもったいねえや。どんな顔してたらいいんだ。そんな子本当にいるんだ、羨ましい。どうも。あ、そういや千鶴さんも先週誕生日だったって言ってなかったっけ？そうなんですね。すごい偶然の一致。プレゼントとかあげたんですか？まあ。何あげたんです？いいじゃないっすか。よくねえよ、死ねえリア充が。早く終われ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 。